皆さんこんにちは、ニャヒーヤー水城アクアです。ゼロ実況プレイその5、ご視聴くださりありがとうございます。今まで散々よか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 言ってきたのはヨスガだそうです。この実況を撮る前にインターネットで調べてきました。ゲーム冒頭でも絶対にカッコヨスガって出てたと思うんですが、はい、今回からちゃんとヨスガと読みます。今までね、何回こいつよかっつんだよって思われてた方は本当に申し訳ありませんでした。ヨスガです。それでは本日も楽しく明るくチャーミングにゲーム実況していきたいと思います。よろしくお願いします。初っ端から出てこないで。よし、この連射ね、楽マン近い。はい、ゼロの男の、あれか、あのうわーって言ってた時にタッチしたら過去が見れたのか。あ、そういうことか。じゃあごめんなさいって言ってたあの女の人も、なるほどね。霊を倒したら、触れるなら触った方がいいと、そういうことか。覚えておきます。これ倒せる？めっちゃ強そうですけど。逃げる対象？あ、倒せそうです。早かったー。けど何回かフィラメントは入りました。え？2人いるのか。こっちから、こっちから行きます。これ、さっきのあの、亡くなった方と一緒にどっち取ってるの、どっち取ってるの。あ、ほら、みんなラクマーって言ってる。今のは触れ、また土砂崩れの後、旅館の主人はこの建物の3階に移り住んだという噂もあります。そこで焼身自殺をしたとか、湖へ飛び降りたとか。よくある話だ。そうですね、よくある話なの。よくある話ね。それ以来3階のベランダを見上げると誰かが見下ろしているという噂が、うん、あ、すみません。この高さは、この先生もしかしてあんまりそういう話好きじゃない？いや、そういう話好きじゃない方が普通かもしんない。私も好きじゃないもん、ルイって言いたくなるもん。何の用事もなくてもルイって言いたくなるけどね。アイテムが、すいません、カメラくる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 動かして申し訳ない。これだ。61式ください。14式か。ちょっとグワングワンが大きくなってないかい。影見をしよう。合ってます、合ってました。進みます。開かなかった。ああ、はい、待って、あー言うてない？大丈夫？今なんかあーって。これで、これをしながら。はい。さっきはなんでこの注意書き出てくんなかったんだ？本の時。なんか見てる。配管口の扉が開いているように見える。写真に写り込んだ場所に扉の鍵があるのだろうか。マリオ、マリオじゃん。ちょっと待って、アイテムがいっぱいありすぎて混乱する。穴に釣られた男。
待ってね、ごめんね、ちょっとこっちのアイテムを先に取ります。ああ、万葉丸。このシーンだけで8個くらい万葉丸手にしたよね、ルイ君。ルイ君はあれだよ、1メートルも離れずについてきてね。もうさ、あなたは何をしてるの？これを取ってほしいの？絶対あの人のメモじゃん、これ。地滑り以前からおかしなことはあった。何年か前、遠足に来ていた学生のうち2人の娘が山で行方知れずになった。警察を呼び捜索を依頼したが、結局見つからずに捜索は打ち切られた。ところが数日後、1人の娘だけが正気をなくしたような状態で発見された。事件性も含めていろいろ噂されたが、結局世間的には神隠しとされてしまった。残されたその娘だけは毎年同じ時期になると参拝するように探しに訪れる。この山では毎年不自然なくらい多くの行方不明者が出ていた。警察も私も慣れてきてしまっていた。先代の父もその友人だった民族学者も神隠しにあったのだから、私の次は私の番だ。私はここで消える。誰も探す人などいないだろう。その友人だった民族学者、私の知る民族学者って K さんなんですけど。え？ K さん？このシリーズに出てくるの？いや違う人かもしれないんですけど、もしくはレイさん？このシリーズ、前のシリーズとつながってたりするのかな。ごめんなさいね、カメラクルクルしちゃってます。酔わないか気をつけてみてください。お願いします。あれ、私こっちまでどうやって来たっけ。あ、ここだわ。どこから来たっけ。3秒後に解決で、さっきの配管工のところまで戻ると、もう配管工がどこだったか覚えてないよ。こっちだわ。覚えてないよ。3秒で解決。だってあの奥はね、鍵がかかっていけないから、結局こっちしかないんだ。一本道なのはありがちげえよ。こっちじゃねえよ。こっちから来たんだよ。こっちから来て、ルイ君、ルイ君、なんでそんなに遠くにいるの？こっちね。こっちだった。これで、ここだわ、ここ、ここ。配管用の扉を開けようとしたが開かない。強い力で、はい。霊視などで手に入れた写真と場所や角度を合わせて同じ写真を撮影することで封印を解くことができます。え？同じ場所角度を探す？どれだ？どれだ？待って、角度わかんないぞ。なんかね、結構遠かった気がする。どこ、ここ。なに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 、お前今撮ってるでしょ。もうあの4連使わずに普通に撮影して終わります。あ、ずるい。よし、触れるかな。あ、触れた。水の中はいけんよ。
この人も追われた人なんだな。でもだからってこっちが追われても困るんですよ。この辺じゃないかなと思うんですけど、ロック機能だよ。これもうセコムより強いじゃないか。パイプが並んだ穴の中に何かあるようだ。もう鍵以外あったら怒るよマジで。手も出てこないでね。よし、さっきのところかな。ね、はい、さっきのところですね。戻ろうか、ルイくん。誰？ここ？待って、ルイくん広いとこ行こう。ここあかんわ。ちょっと待ってー！なんか、ルイくん？ちょっと前ルイくんに手出したらマジで怒るぞ。てかあなたさっきの人じゃないですか。何回お出になられるんですか。何分移りたいの？ちょっと。ほら！ルイ君に手を出すなよお前。え？これさっきの人でしょ。あ、そっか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 、触れたらポイントもらえるんだ。ごめんねルイ君、私が上に行ってしまったばっかりに。さあ行きますよ。しっかり後ろついてきてくださいね。先生、バックステップで登らなくて大丈夫。ちょ先生、先生、いいんです、いいんです、前を向いて歩いていただいて。で、またお化けが来そうなので07式にしておきますと。パッてね、出て、ん？ん？ん？何に反応してるこれ。あ、こっちか。あ、これか。はい？え？そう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 、先生、足元にフィルムあるんだから取ってくださいよ。OK、アイテム回収終わり。ということで、さっきの鍵を開けに行きましょう。あっ！バトル？バトルか！ちょっと待って。え、あなたまたさっきの人？あ、似てるけど違う。縄が首についてる！近い！あー、溜まってない！怖い！もう顔がなんかすげえリアル。普通に人なんですけど。よし、あと1回と1連射と1回かな。あ、変な攻撃してこないで。そんな体カクンカクンさせないで。わあ、背中すごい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 。誰誰、どこどこ、何に向かってるの。パリンパリン、上から降ってくる結果ですね。どういう攻撃なの？ルイくん、ルイくん。怖い。この人動きが怖い。しゃ。体透けてるよ。あ、まあ、そうだよね。霊だから体透けるよね。あぶね。怖い。ちょっと押したじゃん。もっとゆっくり。誰かあのスローになる。ルイくん来なくていいから。ルイくんちょっとありがとう、心配してくれて。ボトってきて、あ、くそ、この後攻撃来るんだよ。そうなんだよ、間に合わねえんだよ。ちょっと離せ。はあ、分かってるのにな、分かってるのに。よし、え、これはいっただろ。オッケー。え？あ、はい、オッケー。
また会えるのか？誰に？かつては観光地だったこの場所も今では自殺の名所として有名になった。いや、もともとそうだったのだ。この山に入ることは死を意味した。ここは龍神はここ龍神はもともと巫女社死を祀る山の巫女の社だった。死を望む者はここで共に山に入る巫女を選んだという。ちょうどいい、私も今それを望んでいる。見取ってくれる家族はもういない。今の男がこのノートの主だったのだろうか。上の階に行けば何かわかるかもしれない。展望室、ね、大丈夫か？はい、今のはルイ君怖いよね。だって射影機も持ってないからさ。よし、行くよ。あれ、あ、これか、かわいい。よし、あれ開けたか。開いたじゃん。なんだよ、開けるが出なかったよ。はい、戦闘ですか、写真ですか。こわ、目こわ。お前の顔など見たくない、二度と口など聞きたくない。そんな心境。違う先生、足元にアイテムが落ちてる。何それ、初めて。あ、石出た、鏡石。え、あのボスが来ます。はい、鏡石が来たんでボスが来ます。反対側の階段の上にもう一つ扉がある。もう61式にしておきましょうかね。先生、61式持ってない。14式しか持ってない。え、なんでそこだけ都合よく壊れてるの？あなたが壊したの？ルイ君？ルイ君？あ、触れるかな？わっ！飛び降りたんだけど、もう。コンクリートの床にノートの切れ端が落ちていた。夕日に誘われている、水に呼ばれている、これは正しいことだ。いや、間違ってると思うよ。どこにロープつってたの、あの人。って映ってない。はい、まだ07式にしておきます。多分そろそろボスが来ると思うんですけど。違うよ先生、ここにねアイテムがあるんだ。影見とアイテム拾うの本当に一緒のボタンにしないでほしかった。で、なんか引っかかってるって言ってたんで、これで開けれるか。鍵がかけられている。あれ、あ、アイテムいっぱいだったのか。え、出て言う、出て言う、出て言う。すいません、もう一回拾わせてください。これいっぱいだったんだよね先生だね。はい、わかりました。じゃあちょっともういっぱいなので、いつ来てもいいように14式でいきます。で、どこに行くんだ。さっきここに霊がいたので、ここか。もう霊がいた場所に進んで行きたくないけどね。なんかいるし。何かを見つめる男。あそこになんか多分アイテムあるかな。ちょっと、まあ、あの部屋全体が黒く焼け焦げている。ここにもあの男が残したものが隠されているかもしれない。火事の後でしょうか。かな。旅館の主人はここに移り住んで。うん、
足元が見づらい、ちょっと。あ、これだ。はい、失敗した。ここだね。ちょっと待ってください。少々お待ちください。はい。おいで。ムービーかな？はい。扉バッタンってなるよ、絶対。ルイくん、そっち見ないで。ルイくん？ルイくん？ルイくん？ちょっと先生。先生。やだよ、やだよ、やだよ、やだよ。ルイ！早く！先生！私？ちょっと。いやいやいや。どうした？待って待って待って。何か、いるのか？いてもいいよ、いてもいい、いてもいい。いくらでもいてもいい。ちょっと待って。ルイくん、ルイくん。あ、ちょっと待っててくれる、ルイくん。ありがとう。ちょっと待ってね。こいつ倒すわ。待って。倒すわって言っておきながら。あ、溜まってなかった。で、HP じゃ危ないな。待ってね、溜まってから、カチって溜まってから OK。 もう一回さっきの分かりやすい攻撃してきてください。そういう分けにくい攻撃はしてこないでください。何その瞬間移動、いいな。私もそんな瞬間移動へ得したいな。あなたは何をやっているの？どうして来てくれないの？あ、首吊ってる。この人も首吊ってる。なんでなんで、ここの人みんな首吊り。助けてって言った今。なんで離れるの。ほらほら、ピラメント、ピラメント、ピラメント。待っててくれる。あと1回。カメラ早く、カメラ早く、カメラ早く、カメラ早く。よし、若干動きが強化さんだよ。目が怖いよ。どういう。よし、まだまだ、あと1回か。早く会いたいって、待っててくれる。早く会いたい。待ってね、ルイくん待ってる。ごめんなさい。これで会える。会ってきてくれ。あ、ルイくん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 。あ、よかった。どうしてあんなことを。あ、よかった。覚えてないのか。先生、ルイくん連れて帰る。帰ろう。うん、帰ろう。もう山から出ることはできない。ここで溶けるのです。あ、おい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 、戦闘多いな。おい、これあれじゃん、濡らしてくる人じゃん。ビッサビッサに。持ってないよ、火。携帯が鳴ってる。そんなことはちょっと待ってくれ。携帯の主を。携帯の主は私だ。ううこっち。先生連射強いですね。
先生さすがです、連射がすごく強いです。お手手を上げたらめっちゃ、お手手を上げたら、それそれそれ、いやそれいや、それねそれねそれね、ちょっと待って、先生先生持ってる持ってるっていうか共通、よし OK、 持ってるなら大丈夫だ。さあ来い、さあ来い、溶けたくない、アイスはね溶けない方がやっぱり美味しいんだよ。あのねポポポポポポ、それやめてそれやめて、あ、わかった、手、あ、でもそっか、手あげる攻撃多くない、ちょっと、よし、離れてた方がいいとかある、離れてたらあの人が歩いてきて、あの普通に攻撃の方、こっち多いな、これ、あ、わかったわかった、手上げた瞬間フィラメントだ、了解した、もう大丈夫です、もう食らいません、よし、さあもうどっちでもいいぞ、どっちの攻撃でも避けてやる、どっちでもいいよ、ほらほら眩しいよ、君の笑顔が眩しいよ、ここだ、よしよし勝った、やった勝って、え、勝った、あ、そうだよね、よかった、これでもう一戦とか言われたらどうしようかと思った、勝った、よっしゃい、それでも山から出られない、はい、タクシー呼びましょう、秒で帰りましょう。巫女姿の女性、焼け焦げた部屋で拾ったノートと何か関係あるのだろうか、焼け跡に一冊のノートを見つけた、写真、これもあれだな、調べとかないとな、写真簿、弔い写真はこの山に住んでいた民族学者が集めていたものだった、その民族学者、刑事か、びっくりした、刑さんかと思った、若い刑事は日本に伝わる神秘的な風習に魅せられて来日し、氷上山に移り住んでその伝承を調べていた、外国から来た民族学者とは珍しいと先代である父が協力してこの町に伝わる弔い写真を集めて回ったそうだ、この氷上山には山に流れる水を御神体と祀る珍しい風習がある、彼は当時失われつつあったその世界を肌で感じたいと言い、山の中腹に家って感じかな、これな、わかんない、いっていう読み方以外がわかんないです、お構え、山の秘密に近づきたいと言っていたらしい、無人となっていた古い社を旅館に改装した父はそれに積極的に協力していた、旅館の宣伝になるとでも思ったのだろう、ある日を境にその民族学者は行方不明となった、何人かが山の中を探し回ったが森の奥にあったはずの彼の家への道すら見つからなかった、先代も民族学者を探しに山に入りこの写真を抱いて戻ってきた、全身ずぶ濡れだったが普段とは違う何かに取り憑かれたような目をしていたことを妙に覚えている、その後先代も行方不明となった、地滑りで崩れた旧館から見つかるまですっかり忘れていたが、今の私にはいなくなった先代の気持ちがわかる、民族学者の気持ちも同じだったのだろう、この写真は美しい、氷上山に住んでいた民族学者、若い刑事か密かなら関係する本を持っているかもしれない、一旦戻ろう、ルイを休ませなければならない、旅館の主人が残した写真簿は氷上山にいたという民族学者のものだった、怨霊に導かれ自ら命を絶とうとしたルイ、そして雨に濡れた巫女、いくつもの謎を残したままレンは氷上山を後にした、やったー、初めての B 以外が取れました、ということでキリがいいのでここまでとなります、続きもぜひよろしくお願いします、お疲れ様でした。